こんにちは、のぞみでございます。今石垣島にいてます。今県営バンナ公園にいるんですけども、なんと地元の方、観光のお客様に大人気の観光スポット、バンナ公園でございます。まずこのバンナ公園なんですけども、めちゃめちゃ広いです。なんと敷地面積東京ドーム4個分。そしてこのバンナ公園はね、バンナ岳からなってまして、まあ見どころがたくさんございます。まずね、展望台がなんと10個以上あるんですけども、ちょっと今日はね、そのおすすめの展望台をいくつか紹介したいと思います。そしてこのバンナ岳がですね、標高が約230メートルぐらいでございます。海もいいですけど、自然たっぷりのこの山もおすすめでございます。まあ時期になるとカンムリワシも見られたりするというこのバンナ公園でございます。今日ねめちゃめちゃお天気いいんですよ。今日はね24、5度ぐらいまで上がっていきます。で今日はねちょっとまたお弁当持ってきたのでね、ちょっとバンナ公園でゆっくり食べたいと思います。ではなんせ広いんでね、車で回っていきますのでよろしくお願いいたします。さて最初にやってきたの、最初はあの南口からスタートしまして、車でそうですね、まあ5分ぐらいで来れますかね。最初に来たのがエメラルドの海を見る展望台ということでね、もうやばいです。やばいのよ、もうこの景観がね。でやっぱり緊急事態宣言が出まして、今日与那国から来たんですけど、空港もガラガラです、すごく。で当然ながらやっぱレンタカーのお客さんも少ないですし、まあなんとかね、皆様が観光に来た気分になっていただけるような動画になればと言いますね、いいと思います。気持ちいいやね、本当に。ここはね、観光バスも来るんですよね。はい、観光バスの団体のお客様はだいたいここの展望所に来ます。ここの展望所はですね、石垣の市街地が一望できますよ。すごいですね。あ、これは綺麗。これはあれですかね、無料で見れるんですかね。ちょっと見てみましょうか。なんかちっちゃい頃こうやって見せる、あ、なんかめっちゃ遠いやんってやってへんかったですか。やってないね、やってない、やってない。すべてこう島の名前書いてますからね、ここね。はい、天気が良くて澄んでる日は遠くまで見れますのでね、なかなかいいんじゃないでしょうか。さて行きましょう。まだまだ上上がれますからね、行ってみましょう。いやー、気持ちいいですね。しかしさあ、こういう見晴らしのいい展望所が何個かありますのでね、次行ってみましょうかね。次の展望所行ってみましょう。さてさて、2番目にやってきたのがドドン、渡り鳥観察所に来ました。行きましょう。さあどんな展望所なんでしょうかね、楽しみです。お、なんか、お、どうですかこれ、卵型の展望所ですかこれ。あら、なかなか遊び心があって面白いじゃないですか。いやいや、いいっすね、いいですよこれ。ちょっとテンション上がってきました。
ここもちょっと螺旋階段ね、すごい声響いてますよこれさあこちらも展望最高、最高ですよ、絶景でございます、素晴らしい、いいっすね。でね、次に行くところもう見えてるんですよ。次はね、あちらの展望所に行きたいと思います。あちらで今日お昼ご飯を食べたいと思います。もう、まあ、見てください、雰囲気抜群じゃないですか。もう目の前ですね、ここはここでいいですよ。もうほら卵を割った形してますもん、こうやってね、いいですよ、めっちゃいい、最高です。さて3番目に来たのが南の島展望台でございます。ちょっとねここでお昼ご飯食べたいと思います。ちょっとね岩肌がゴツゴツとした展望所、行ってみましょう。なんか遊園地のアトラクションみたいな、なんか東京ディズニーランドに来たような感じですよね。まあ僕行ったことないですけどね、コケーンってなるんですね。行ってみましょう。人がいないでね、ここでゆっくりちょっと食べてみようかな。いいですね、この岩岩感がすごいですね。なんか一応名倉湾が一望できるらしいですね。お、もうこの辺からもう海見えてきてますよ。お、この階段上がるんですかね、これなんか面白そう。さあめっちゃ展望いいっすよここ。さあ見てください、どうですかここ、目の前名倉湾ですよ。あとこうなんて畑というかね、めちゃめちゃ展望がいいですね。じゃあちょっとここでお弁当食べましょうか。ではですね、ちょっと今日のご飯の紹介したいんですけど、まずめっちゃ美味しそうくないですか、広島風お好み焼き。今日なんで広島風お好み焼きかと言いますと、実はですね今日が2月1日なんですけど、1月30日から2月1日まで3日間ANA 石垣島インターコンチネンタルホテルで、なんと北海道 VS 全国食の祭典ということで、僕の友達がね大阪からお店を出店してたんですよね。で午前中ちょっと行きまして、ちょっと友達に会ってきて、この広島風のお好み焼きもめちゃめちゃ美味しそう。そして隣にあったたい焼き、ワッフルっぽい、こうなんていうんですか、たい焼きですか、これね10個買ってきました僕。どうですか、めちゃめちゃ美味しそうでしょう。はい、これとそしてお団子、お団子ね、なんか好きなお団子持って帰りって言われて、1個だけって言ったら1、2、3、5本、しかもこれ一つ一つが大きいんですよこれ、ね、僕の友達のお店ね兵庫県の宝塚市っていうところがあるんですけど、そこでお店やってるって言ってたんで、また分かり次第概要欄に貼っときますので、よかったら行ってみてください。では食べましょう。じゃあ今からね食べたいと思います。山源いただきます、ありがとう。山源はね僕小学校からの幼馴染なんですけど、何年ぶりかに会いました。うわー、いただきます。あ、うまっ、めっちゃうまいですこれ、うまい。ちょっと時間経って冷めましたけど、冷めても美味しい。もしくはこの景色見ながら、あのどっかランチねお店入るのもいいですけど、こんな天気のいい日最高ですよこのロケーション。いただきます。ご飯を食べ終わりまして、実はですね上もあるんですよね、行ってみましょう。おー、太陽が気持ちいい。
すごい光合成してる感じ。おお、ここは360度パノラマって感じだね、ここ。おお、すごい。多分向こう石垣空港じゃないですか、方角的にね。さあ、こちらもう一度目の前が名倉湾、そしてね、向こうに見えてる島、一番大きいのが西表島ね。西表島、手前が小浜島でございます。おお、ここは素晴らしいですね、マジで。いや、めちゃめちゃ気持ちいいですよ。さて、車を止めましてね、駐車場に。ちょっと今この番那公園内をね、遊歩道歩いてるんですけども、歩いてるとちょっとあちら映してください。ズズン、橋が見えてきました。そうです、ここの橋が静止花の橋と言いましてね、静止花というお花があるんですけども、まあ、そちらから取った橋の名前でございます。今からあの橋渡っていきましょう。そしてその橋の向こうにはね、また展望所があるということでございます。行きましょう。両サイドは池ですかね、これ。この緑がいいですね、緑がもう目に優しい。あ、もう向こう見えてますよ、展望所。わあ、これは気持ちいいな。さあ、展望所の名前が見えてきました。もう遠目で見て分かりますけど、冠橋展望台って書いてます。あの上がなんか冠橋の羽に似てないですかね。行きましょうか。さてさて、これ結構見てください、綺麗ですよ、ステンドガラス。これ八重山のね、植物とか、ちょっと、あ、これお花ね、お花とか。わあ、すごい綺麗。こちらもお花、お花。なかなか、あ、これ鳥ですね。鳥とか、なんか踏まないように歩きそうですね、こうやってね。あららら、おしゃれですね、すごく。すごいな。やっぱこう一つ一つの展望所の色がね、やっぱり違いますね。さあ、ここもいいですよ。こうね、あのちょっとこう車で移動するだけで全くこう景観が異なってきますけども、さっきのあのね、卵型の展望所、向こうなんですよね。向こうからこう車で来て、で先ほど渡ってきた橋、あちらです。すごい。ここはここでまたいいですね、すごい。先ほどは眼下に広がる海がきれくて、ここはもう 山々のね、緑がこうすごいですね、すごい。ここの展望所もおすすめでございます。ちょっと皆さん見てください、なんと桜の木が見えてきましたよ。ちょっとこの辺陰で暗いですけど、もっとね、映えるところがあるはずです。沖縄の桜はやっぱりどうしても気候柄早いんですけど、桜の種類が寒緋桜ね、はい。まあ、ちょっと聞くところによるとまだ五分咲きらしいんですよね。だからこれからこう満開になっていくらしいんですけども、もちろん与那国も桜咲きますからね、はい。いやー、綺麗。お、向こう、向こう咲いてますよ。あ、いいですね、めっちゃ綺麗くないですか。わ、これで五分咲きぐらいなんですね。どうですか、まだ2月1日ですよ。
沖縄県外の皆様、うわーめっちゃ綺麗ですね。おー、これはすごい。これ石垣でも桜祭りとかあるんかな。沖縄本島行ったら桜祭りとかあるんですけどね。これはいいですね。なんかずっと見てれるね。さて、この寒緋桜の特徴なんですけども、一般的なお花、まあ沖縄でいうと例えばハイビスカスとかブーゲンビリアとかってね、基本こう太陽に向かってお花咲いてると思うんですけども、この寒緋桜結構見てください、結構ね下に向かって咲いてるでしょ。まあ地面というかね、下に向いてる咲いてるのがこの寒緋桜の特徴でございますね。全部こうつぼみがこっち向いてますよね、はい、なんかすごい桜さんに見られてる感じはするんですけどね、はい、行きますさあ、今日の動画は万那公園をお届けしましたけども、最後あちらの展望場で最後お話ししましょう。行きましょう。さあ、何しかね、この万那公園めちゃくちゃ広いです。でね、今いるのがこう子どもたちが喜ぶこの遊具の施設がねいっぱいあります。で、今日は平日なのでね、そこまで多くないですけども、もう土日は地元の方で駐車場が満杯になります。それぐらいお子様連れの方、家族連れがたくさん来ます。こう市街地からねプッとこう来れるんで、本当にあのアクセスも車で来ると全くいいですよ。本当にね近いんで。さあ、万那岳県立森林公園なんですよね、こちらですね。しかし本当に広いです。本当に特には地元の方から愛される理由がよくわかります。広いし、しっかり整備されてますし、まあしっかり場所によってしっかりお手洗いもありますし、水分補給する自動販売機も必ずありますし、駐車場もしっかり完備されておりますので、本当に今見る限り本当にお子様連れのご家族が多くて本当に微笑ましい感じなんですけども、もちろんね観光のお客様もね人気でね、あの団体のお客様は万那岳来ますし、本当に天気のいい日はね、何度か展望場回りましたけど、本当にもう展望が素晴らしいです。そしてこう山に来てね、こうハイキングを楽しんだりね、ちょっとこうウォーキングしてみたりとかね、自転車に乗ってみたりとか、遊具で遊んでみたり、そしてお弁当を持ってね一日ゆっくりするのもいいです。なんせ広いんでね、こう 1,2 時間でこう回れるようなこう面積じゃないので、一日ゆっくりするにはおすすめでございます。今回の動画は万那岳、僕もかれこれね3時間ぐらいいますからね、それでも展望場4つしか回ってないですね。もっと回ろうと思ったらもっと時間かかりますのでね、今回は石垣島の万那岳お届けいたしました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。